今回のカカオノートは海外から送られてきたチョコレートを紹介します。リトアニア共和国のペルガレというチョコレートブランド。リトアニア共和国はヨーロッパの国です。この場所です。南西部にはフランス、ドイツ、ポーランドがあります。それの北東部。オーソドックスなミルクガナッシュのチョコレートやギモーブ、ウェハースなどのチョコレート菓子を送っていただきました。ちょうど良い甘さのチョコレートなので日本人の口にも合うと思います。YouTube をやっていなかったら出会えなかったチョコレートかもしれません。ペルガレさん、ありがとうございました。それでは皆さん、カカオ